高木です。本国寺です。お願いします。ね、はい、ブライアンチームはバット、はい、ね、バットって基本的に何を基準に選ぶんですか。重さじゃないですか。長さですね。珍しいだろ。長さ、まあ、長さもあるけど、例えば金属バットってそんな弾きってないよね。木のバットって弾きって大事じゃない。そういうこともちょっと説明しながらバット選びもしたい。バットコーナーです。はい、来ましたね。まあ、グラムのところとはやっぱ匂いが違う、はい、ちょっと違いますね。まあ、木のいい匂いはあんまりしてこない、うん、いや、ですね、されてるからね。じゃあ、2人に、はい、じゃあどういうバットをお好みか。ボケなしですね。ボケなしに。あ、僕もちょっと一目惚れしてない。いや、いい、そういうの大事だよ、はい、うん、これですかね。何がいい。まず色です。あ、色でパーシモンだな、それ。パーシモン、パーシモンって何だろう。メイプルって書いてある。パーシモン。パーシモンって何なんだっけ。柿。わかんないっす。メイプル硬いんだよ。いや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 。ちょっとボケただけな。ボケだったボケだもん。わかりづらいボケでしたね。どうしたら。メイプル、メイプル。硬すぎるでしょ。どっちで打つか迷うやんか。ちゃんと選んで。あのね、じゃあお前らちょっと教えてやる。はい。カラーリングしてるやつっていうのは、はい、木目が見えないというか、例えばこうやって木目があるでしょ、はい、これ綺麗じゃないでしょ、木目が、はい、でもね、こういう特徴っていうのは硬いんだよ、木が。ということは弾きがいいです。弾きがいい。で、弾きを聞くのに音聞く、こうつまんでえっとこあったんですか。もうちょっと、もうちょっと先っぽ持ちなさい。そうそうそう。あ、ね、はい、これも木目がちょっとずれてるね、はい、こういう風に、はいはい、普通これに対してこういう木目だといいんだよ、はい、だから硬いということなんだよ、はい、木目が一定になってないとどういう現象になると思う、はい、折れやすい。そう、耐久性がなくなる。で、音を聞くと高いキーンとする音が出るとすごく弾きがいい。で、乾燥もしてると。だからね、選ぶときはね、木目をね、しっかりしてるやつ。いや、それで、ね、グリップがさ、ちょっと変わってるやつがこうやって持つでしょ、はい、持って小指に引っ掛ければ。はい、ああ、なるほど。そしたら、バットのヘッドが下がらないって言われてるんですよ。強くグリップができると。はいはい、ちょっと前から出てるんだけど、使う人がいない。でもこれはね、画期的な機能だと。だからこういう人は握力の弱い人が使うといいと思う、うん、で、握力の強い人はこういうストーンとか落ちてる人がしっかり持つとグリップが効く。弱い人はこうやってタイカップ式でこうスーッとこう大きくなって、はい、こういうものを持つとバットコントロールが良くなる。あとバランス的なものもあるし、だからヘッドが重い人はこっちはやっぱ細い、ヘッドを軽く感じたいという人はタイカップ。めっちゃ軽いなこれ。おもちゃみたいな。ゆたかさん、現役の時はどういうの使ってたの。現役の時は、現役でこれじゃないですか。懐かしいね、このすんげえ。こういう感じかな。あ、だから一番はやっぱ木目。それなんでかっていうと、ここで打つから、はいはい、そしたら耐久性がある。あとは音で、あとはグリップ。握力が強い人はストンと打つ、弱い人はタイカップみたいな形でバットコントロールを良くする。あとはね、振った感じ。重いバットだって振ってみて軽く感じるバットがあるし、だからそういうので選んでみて。ということで、はい、3本取りました。はい、今日はお世話になったのは、スーパーホープゼビオ、ゼビオさん、ゼビオさん、ね、ゼビオさん。品物が豊富でね、そうですね、もういろいろ紹介しきれないものもありましたけども、ぜひまた次の機会やってみたいと思います。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。